こんにちは。皆さんこんにちは。クッキー作ります。皆さん今日はクッキー作ります。なんでこれ今私冷蔵庫開けたんだろう。やばすぎ。ないと思いますので、ちょっとこれ置いときます。まだ常温に戻ってないんで、これ一旦チンしようかな。じゃあThank you.
スケーキミックスを入れて、そう、今日ね、病院行こうと思ったのに病院行かなかったんだけど、お昼ご飯ウーバーした。行く寸前になって、待って、お金ないってなっちゃった。お金ないってなって、てけん、ちょっと今日改めてちょっと親にお金もらってお金ないってなっちゃったね。そう、めっちゃ行く気満々で、もう準備も終わって行こうと思ってたら、ちょっと待って、親に行ってちょっとお金欲しいなちょっとネタにして、あの明日もやってるんですよ、病院。そう、今日行こうとしてたところ、なんで朝行こうかなと思ってます。そう、まいたん日曜やった。そう、結構さ、その行こうとしてる病院がお金結構かかるやん。漢方とかいろいろ出るけん、それ分のお金が結構弾むんですよね。びっくりしたもん、だって前回見てた。ただて
方がいいか。もうちょい。当たり前の日々は当たり前じゃない。
ね。STIさん、あ、わ、ありがとうございます。聞きました。予熱しとくの忘れてた。15分から17分。16分、間を通って16分にしようかな。何それ、パフェみたいな、かわいい主さん、ありがとう。おしゃれなドリンク。もちもち。太ももは太いから太ももって呼んだ急に。15分にしようかな。もうちょっとチョコ入れればよかった。1個しか入れてないな。チョコ割れてる感じが可愛いと思ったんだけど、もうちょっと。写真は結構なんかこういう感じだよ。もうちょっとチョコバンバン入れればよかった。病院行けなかったね。明日行く。明日
とも同じ時間からやっとるのね。午前だけ。明日は行く。喉はどう？絵はない、全然痛くないよ。全然痛くない。咳もあんまり出んし、ありがとうございます。明日はもっと暑いみたいよ。うっ、やば。チャリで多分行ってめっちゃ汗かくんだろうな。首の尻尾今見しろ、ひじきこしっぽこそぎしろ、で姉がちょうそくちょこいさ、ちょのびろレジギメ料理配信するんですか？どこ情報ですか？そこが元気だから本当に心配なのよ。優しい、ありがとう、心配してくれて。明日絶対行くけん待っとて。
ク焼き丼。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。適度に間違いはない。筋トレしなきゃ。こんにちは。
美味しい。ふたきりちゃんハートありがとう。アブリさんもハートありがとう。PUPG っていろんなところとコラボするの、すごいね。めっちゃ私肩幅広くね。なんか。水泳選手、まあ幼少期水泳はやってましたけど、
しょうか。今めっちゃいい感じじゃない？めっちゃ膨らんでるけど。なんかいい感じな気がしないでもなくないぞ。熱っ。めっちゃ膨らんでる。なんかかゆいと思ってたら、ずっとこうやっていじってたら切れてた。ここで切れたんだ。かまいたちいて。
どっかで切ったみたい。ちょっとチョコをぎゅうぎゅうに入れればよかった。反省。こうやってチョコついてるところ美味しい。メモリーなんかすごく可愛い。何だったか分かんない。これでよし、ももちゃんも喜んでくれるはずだ。イエーイ。でも今はさ、ちょっとまだ暖かいけん、ちょっともなんかそんなに、なんてだろう、なんかパリパリなクッキーではないよ。ホロホロみたいな感じなんで、もうそれがいいラストで、そっちの方が好きですけど、わからん。これが時間経ったらもしかしたらペッタンコになってカッカリになるかもしれない。チョコでコーティングすれば全部抜きましたらさ、もうずっとチョコやん。チョコだで。もうちょっと冷ましてから入れた方がいいかな、これ。先週のあんなに喜んでくれた、本当に確かにね。先週のマジ不安だったけどね、先週。入れて持って。
割れない？大丈夫。最初の方がまず心配だったもんね。生焼けあったし。やばいやばいやばくらいね。なんかごめん。さん、あわ、ちるちゃん、ハート、あおいてるさん、レインボーシチュー、ありがとうございます。
なったよ、ありがとう。今は寝ぼりですね。それじゃあ30分ぐらいになったら終わると思うので、本日のプロモーション会議をしていきたいと思います。さてさて、本日はどうしますかね。じゃあとりあえず今日はじゃあさ、今後まあ YouTube を一番に始めるんですけれども、そこで YouTube でみんながじゃあ見たいものをじゃあやろうかな。本田願い事バラ、朝からステーキさん、ハート、ジリちゃん、ハート、ありがとう。オリジナル曲の歌唱、アランドさん願い事、シャニーリンガーさん、ありがとうございます。チャレンジ企画、お、自動車運転免許ね。広島のカフェや美味しい店巡り、お、いいじゃん。
でもこの運転免許はマストで取りたいなと思ってるんですよね、企画で。でそしたら免許取ったらさ、まあその行ける範囲も広がるじゃん、やっぱり。他にも資格、例えば乳酸歩、USJ 歩いて行ってみた。それはね、あのもうほんまにやるんで、絶対大型免許まで行くか。お、あー、そういうこと。普通の免許も取って大型も取ってみたいな。ゆうなちゃんの趣味全開の日、お、いいね。浴衣水着、夏祭りか、お祭り、お祭り Vlog。 かプール、ここは海。いろんな観光名所で踊ってみた。大丈夫なんか、とりあえず書くわ。ジャスト1万円お買い物チャレンジ。いろいろなガチャガチャ引き、それはどうしようかな。ガチャ、ガチャ、なんか他になんかこうプラスでこうないかな。カラオケ100点チャレンジ。ないのに、100点はちょっとむずいかも。100点じゃなくてさ、90点以上何回取るまで帰れませんみたいなのはダメ。甘え、トッピングをルーレットで決めて注文。普通にできそうですよ。普通に私やってそうだし。くじを引いてその点数を取るまで終わるまで、あー、それの方がいいかもね。玉ねぎパパと釣りをしてみた。
青さんハートありがとうございます。ダーツの旅、岡山、広島、山口編。いいじゃん。それなんか昔のなんかやつとかいいね。あ、ダーツの旅、意味もあるんだ。瀬戸内？あ、瀬戸内ダーツの旅、いいね。玉ねぎみじん切りチャレンジ、何それ。本当はバラありがとうございます。いい感じに。他には見たいもの、ひろあきがやってるのを見てみたいなっていうの。 M さんハートありがとう。 M一緒だね、M。おお、競馬場？いいじゃん。チュンチュンとの日本舞踊、ちょっとチュンチュンはできんかもしれんけど、私が日本舞踊を体験するというのはありかもね。玉ねぎ丸ごと食べれるって言ってなかったっけ。言って覚えない。一人で何キャラまで使い分けるか。おお。でなんかそれとなんかしたくない、それプラスでね、このキャラでこれをするとか、こういうキャラで例えば料理をするとか。お裁縫教室家庭科部やん。もう中学生に思った気持ちになるね、それ。書いとこう。でもそれありかも、キャラ分け。東京の元メンバー宅に勝手に泊まりに行ってみた。もうね、嫌われそう。ポンタバラありがとう。かおりさん初見こんにちは。兵庫県町町広島在住の加田明奈です。チャネフィンガさんありがとう。動物との触れ合いも見てみたい。いいね、動物触れ合い。サファリパークとか。宮島食べ歩き、
ママここよね。まあまあ YouTube の企画はね、また皆さんやってもらいたいものとかあったら全然言ってくれたら。サバゲいいじゃん。これチーム玉ねぎと一緒にやりたいね。はい、こんな感じで全然また毎週この時間にね、この時間のまあなんか料理した後にこうやってプロモーション会議というかね、こういうのをやっていこうと思うんですけど、でプロモーションなんですけれども、もちろん私もね自分を売り出すために頑張りますけれども、ぜひ今この配信を見てらっしゃる、今こうコメントを打ってらっしゃる皆さんにもぜひ私のことを宣伝をいっぱいしてくださると嬉しいなと思います。今ももちろんねしてくださってる方は本当にいらっしゃいますし、それを見てもあるので、はい、それはもう変わらずでいてほしいんですけれども、もしいけそうだったらいっぱい私をプロモーションしてほしいなと思っております。よろしくお願いします。自分も自分で、はい、もうちょっと頑張っていきたいと思ってるので、よろしくお願いします。皆さんこんにちは、兵庫県はもしもし三島選手の岡田明です。微力ですが大丈夫、そのちっちゃい力が一番大事なんです。それを積み重ねれば大きくなる。アリはバッタが怖いけれども、でも集まれば怖くない。キャピザハートありがとうございます。これバグズライフっていうディズニーのアニメなんで、ちょっと見てみてください。肩を決めながら、あーなんか違いますよはい、ハッシュタグね、ハッシュタグ見る肩を決めながらいっぱいつぶやいてくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。私も作るね、これから。私眉毛いかつくね、なんかってなってるよね、なんか可愛くないんだけど。剃っていい？眉毛剃っていい？今全剃り？入り込んでる。すみません。全然変わってない。めっちゃ剃れちゃうやつ。もうどうすんの私、みんなにさ、は？本当に意味わかんないんだけど、なんでそんなことしたの？ってこうなったら意味わかんないんだけど、本当にやめて。マジありえない。って
こんな顔されたらどうするよみんな、ミュニみたいになるよね。いらないもん。あ、それか。まあそんな感じで、まあ今日はねこの YouTube の企画これから一番最初に始めていくので、これをねちょっとまあみんなと考えてもらったんですけれども、また来週もプラモーション展開しますので、またその時にもぜひ YouTube の企画に関しても言ってくれてもいいし、日頃のなんだろうなんかプラスでこれやったらやったな やろうよみたいな、会社みたい。会社みたいなもんやろ。でも、やんな。裏にも鏡ついてるけど、オケボクじゃない。オケボクじゃ大丈夫。マリア、知りたいその秘密ミステリアス、抜けてるとこさえ彼女のエリア、完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様。今日何食べたい、好きなもんは、サビに行くならお肉の、ね、何を仕掛けもぬらりくらりそう、たんたんとさんさんと味噌で見えない、蜜の蜜の味ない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 、歌うか。
イドル歌うか。営業活動行ってきます。行ってらっしゃい。頑張って。無敵の笑顔でレスメディア。シリーダイソンの秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様。今日何食べた？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？何も食べてない、それは内緒。何を惹かれてものらりくらり。そう淡々と、さんさんと。見えない蜜は蜜の味。ないないない、ないないないハモリの方。さ嘘か本当か知り得ない。そんな言葉にまた一人落ちる。また好きにザゼル。我々は花からおまけです。お星様の引き立てよくビーです。全てがあの子のおかげなわけない。しゃらくさい妬み嫉妬なんてないわけがない。これはネタじゃないからこそ許せない。完璧じゃない君じゃ許せない。自分を許せない。誰よりも強い君が認めない。誰もが信じあがめてる。まさに最強で無敵の弱点なんて見当たらない。一番星をやっと知ってる。たくないとこは見せずに唯一無二じゃなくちゃ。それこそ本物の愛。メリア隠しきるこの秘密だけは。愛してるって嘘で積むキャリア。これこそ私なりの愛だ。流れる汗も綺麗なアクア。ルビーを隠したこのまぶた。歌い踊りも私はマリア。そう嘘はとびきりの愛だ。誰かに愛されたことも誰かのこと愛したこともない。そんな私の嘘がいつか本当になること。いつかきっと全部手に入れる。私はそう欲張りな。等身大でみんなのことちゃんと愛したいから。今日も嘘をつくの。この言葉がいつか本当になる日を願って。それでもまた君と君にだけは言えずにいたけど、ああやっと言えた。これは絶対嘘じゃない。愛してる。以上で私の配信は終わりたいと思います。皆さん今日も配信見てくれてありがとうございました。不用感，감사합니다。
ぽだどうも配信ありがとうございました。こちらこそ、ふさはとありがとうございます。今日もね、お昼も朝もありがとうございました。私はこの後ね、レッスン、トゥーレッスン行ってきます。イエーイ頑張って頑張ってきます。はい、体を出してね。はい、本当に今日ね、朝まあ、病院行こうと思ってたんですけど、まあいろいろありまして明日の朝に延行します。明日の朝ね、もう一回喉の病院行って、喉の病院だって、耳鼻科に行って、またきっとお薬をもらってという感じになると思います。はい、頑張っていきたいと思います。明日日曜、そう、日曜でもやってたんです。なので行きます。そう、空いてるところなので。は13位アランドさん、12位キヨピーさん、11位スノーヒルさん、10位ユキヒラさん、9位焼きそばさん、8位天塚田さん、7位青い鳥さん、6位ヌッシーさん、5位アオさん、4位シャイニングフィンガーさん、3位チリちゃん、ありがとうございます。谷がたしさん、ありがとう。で、第1位が YouTube 考えるの楽しい、みんなで前進んでいこうね。もちろんこれからも共に歩んでくれますか。末永くよろしくお願いいたします。あれやけん、ちょっと電話するわ。じゃあ今9時、出ねえでやんすよこれで、ちょっともうちょっと後で電話かけます。これなんで出ない。でもまあでも、もう朝さ並んだったらいいよ。あ、そっか、そうだそうだ休みだ、休みや、休んでたの。そういや午後は休診だった、そういやなのにね、働かせようとしてました。今すいませんごめんなさい。はい、まあでも、うん、いけるやろ絶対。まあ明日は私オフなので、もう普通に何時間かかっても余裕な気持ちでいけるので、取りま行きます、はい、山田太郎さん、初見こんにちは。兵庫県町町、広島県の岡田明乃です。
お金さえ、お金さえあれば。そうだね、お金を握りしめていきます、明日は絶対。はい、明日はゆっくり休んでね。ありがとう、ゆっくり休む。特に予定もないけん、ゆっくり休むわ。いや、やらなあかんことあったわ。でもまあ家でできる、家でゆっくりやります。それでは皆さんありがとうございました。またね、また明日の朝配信で会おうね。バイバイ、できます。